特殊メイクでセルがおじいちゃんに大変身。いたずら大好きのセルが町に飛び出せばたちまち大パニックの中。果たしてセルおじいちゃんはどんないたずらを仕掛けてくるのか。セルおじいちゃん、まずは電車に乗車。この演奏で一体どんないたずらをしでかそうっていうのか。どうやら立ったまま居眠りを始めてしまったセルおじいちゃん。眠いだけです。こちらのおじさん本気で心配してくれてます。ちょっと眠たかっただけです。飲み物、お茶ありますか？お茶ない。お茶飲み物ってここは電車の中だよセルおじいちゃん。ああよっぽど喉が渇いたのかポスターまで取っちゃった。でどうするつもり？本物のお茶が飛び出した。ざわめくみんなをよそに知らんぷりでごくり。セルおじいちゃんの不思議ないたずら大成功。うまく驚かせた後は本当にお茶が美味しいね。さてと、お茶がかぶっちゃった。セルおじいちゃんの不思議ないたずらはまだまだ続く。いたずら大好きのセルおじいちゃん、続いてやってきたのは日曜日の遊園地。ここではどんないたずらを仕掛けおったのかな。愛想を振りまきながら人がたくさんいるところでまずは小手調べ。おっと危ないよおじいちゃん。いつにも虫が倒れてます。セルおじいちゃんのいたずら大成功。さてさて次はどんないたずらをするつもり？何かのが一番面白いですか？はい、じゃあわし耳遠いので大きい声でお願いします。あ、おいしいですか？聞いてます。どうしちゃったのおじいちゃん、はい、風邪ひいちゃったかな。すいません、すいません。
驚かせすぎちゃったかな。セロ